さっき小金横丁で襲ってきた敵は明らかに俺とイリスを待ち伏せしていた。つまり俺たちがやってくるのを事前に知ってたってことになる。なぜだと思う？誰かが敵に話したからか。その誰かとは？我々がマーブルに行くことを知っていた人物。ということは？まさか。そう、ボスかもしれない。そんなバカな。アイボ、ピュータに連絡してくれ。聞きたいことがあるんだ。わかった。ああ、伊達さん、どうしたんですか？弾丸論破ね。変なもの？ビニール袋に入った小麦粉だ！料理長と肝臓。それはシェフとレバーだ。後部座席にびしょ濡れの半魚人が！え？嘘に決まってんだろ。もう伊達さん、こんな時に冗談はやめてください。プースかボンコラホイですよ。だから何なんだよそれ。ピューター、お前はどこに？新宿御苑の近くで飲んでます。本当は小金横丁に行こうと思ったんですけどね。なんかさっき銃撃戦があったみたいで。それであの辺り一帯は立ち入り禁止に。暴力団の抗争ですかね。本当物騒な世の中になったもんです。ピュータ、一つ確認したいことがあるんだが、アビス以外にもシンクの装置はどこかに存在するのか？シンクの装置は世界に一つ、アビスだけにしか存在しませんよ、今はね。今は？昔は千葉の家計圏に試作版が置いてあったんですけど、6年前に強奪されてしまったんです。はあ？強奪？装置を運搬していたトラックが武装集団の襲撃にあって奪われてしまったんですよ。犯人は未だ捕まっておらず、装置も依然として行方不明のままです。アイボ、知ってたか？いや、初耳だ。試作版があったことさえ知らなかった。ところでピューター、ボスは今どこにいる？さあ、どこでしょう。アビスにはいないと思いますよ。もう帰ったんじゃないかな。要するに、ボスもお前もアビスにはいないってことだな。ええ。わかった、ありがとうピュータ。それじゃな。はい、失礼します。さん、これからどこに行くんですか？お前の夢の中だ。え？俺はこれからお前の頭の中にシンクする。さっきの話が本当かどうか確かめるために。もしも本当だと分かったら、その時にはお前の望みを叶えてやろう。望みって？分からないのか？お前のボディーガードになってやるってことだ。それでいいな？はい、もちろんです。
伊達、今回の進行、私が遠隔操作で開始する。了解。準備はいいな。ああ。制限時間はいつもの通り6分だ。分かってる。よし、では始めよう。なんだここは。動きづらい。ところてん。今日はこの世界の刺激が強すぎると思ったので控えめに登場してやったぞ。そうか、いらぬ気苦労をかけてしまったな。やめてもいいんだぞ。そんなことできるか。お前、そこまで。その話はさておき、ここはついに来てしまったようだな。ところてんの世界か。イクラマンだよ。イクラ？最近のイクラは四角いのか。鮭の腹の中はどうなってる。イリスが最近ゲーム実況で力を入れているタイトルがあると言っていたな。鮭とゲーム実況に何の関係が。鮭のことは一旦忘れて私の話を聞いてくれ。マップ内にブロックを配置し、さまざまな物体を構築して楽しむサンドボックスゲームの名作。これからお前はイクラマンフトシをプレイするのだ。イクラマンはしない。残念だったな。お前はすでにイクラマンフトシをプレイしている。イクラマンはしない。イクラマンはしない。現実を受け入れろ。だってやるしかないんだ。おはようの人もこんにちはの人もこんばんは。アセトンこと A セットです。今日もイクラマンフトシやっちゃうよ。みんなよろしくね。イリスのゲーム実況が始まったか。助けてください、伊達さん。私狙われてるんです。ナイクスが来る。早く私を見つけてください、伊達さん。あ、ツルハシ落ちてる。ラッキー。さっきのはなんだ。今回のソムニームはこれまでのように簡単にはいかないようだな。これまでも簡単だと思ったことはないが。覚悟は決まったか。行くぞ。ソムニウムスキャン開始。ツルハシには見えないが、イリスが言うにはツルハシらしい。随分と前衛的なデザインのツルハシだな。これはおそらくサイリウムがモチーフになっているんだろう。ツルハシゲ
掘りするよ。こうか。ちょっと楽しくなってきたぞ。あんまり浮かれるなよ。そのツルハシはナイクスにやられてしまった人が落としたものです。伊達さん気をつけてください。ナイクスは伊達さんのことも狙ってるかもしれません。だとよ。その場合やられるのは私だが、とにかくイリスの言うことを聞いて行動するしかないな。どっちのイリスだ？二人いるみたいだが。とりあえずどっちもだ。あそこ掘ったら何かありそう。行ってみよう。あれは門だな。俺には全部冷ややっこにしか見えないが。なるほど、早速このツルハシの出番というわけだな。あんまり浮かれるなよ。塞がっているが門のようだ。ガンガン行け、相棒。よし、やるぞ。なんかレアっぽい素材ゲット。今日は神回の予感がするね。楽しくなってきたな、相棒。これは辛いぞ。この後もこんなのを続けるのか。門も開いたし、とりあえず進むぞ。そうだな。新しいところに出たぞ。その代わり元の場所には戻れなくなったようだ。他にも掘れるものはないかな。よし、掘れそうなものを探すぞ。掘らなくていいものはないのか。巨大なカニカマだ。自動販売機だろうな。よろしく。はいよ。なあ相棒。なんだ。もしかしてここは黄金横丁か。ああ、デフォルメされてはいるが、おそらくそうだろう。襲われた時の出来事が影響してるのか。伊達さん、あれを見てください。なんだあれは。ルービーム計画、ナイクスが本格的に。私の命を。お願いです、ナイクスの陰謀を阻止してください。そう言われてもどうすれば。ダンスです。ダンス？人間が作った最も美しい文化、ダンスのパワーを使うんです。株価や為替は操作できても、人間の心を直接操作することはできません。ダンスがウジャトシステムやナイクスと対抗できる唯一の手段なんですよ。この素材を使えば、もしかしてミラーボール作れちゃう？よし、ミラーボールを作業台でクラフトしてダンスタイムだね。アイボ、どう思う？イクラマン・フトシはダンスゲームではないはずだが。
そっちじゃない。ナイクスなんて組織は存在しない。俺にはどうしてもイリスが俺を騙そうとしているようには思えない。お前がどう思おうと勝手だが、あるものはある、ないものはない、それだけのことだ。さあこの後どうするか決めてくれ。とりあえずは作業台とやらを探さないとな。どうした？ミラーボール以外にも作れるアイテムがあるようだが。だが今はミラーボールを作る流れだろう。視聴者も期待してる。素材は揃ったようだ。何か作れるぞ。作業台だ。素材は揃ったよ。作業台だ。ミラーボールを作る流れじゃなかったのか？気になってな。わかった。少し待ってろ。できたぞ。作業台を経由する意味はあるのか？とりあえずスイッチができたな。何のスイッチだ？まあ見ていろ。耳を貸すな。これがナイクスの正体だ。こういうからくりだったわけだ。イリスは俺に嘘をついてたのか？嘘なんかじゃない。ホログラムを利用して人々を騙すのがブルービーム計画なんです。この計画に騙されないためには力が絶対に必要なんです。あれ、超エキサイティングな強敵が消えて、あれあれ、もしかして裏技発見？私は嘘なんてついてません。伊達さん、信じてください。ここも何かで塞がっているわ。門のようだ。このツルハシなら掘れそうだ。なら掘って先へ進もう。そうだな。ここも何かで塞がっているが、門のようだ。頼むぞ。任せろ。では進もうか。結構広いな。あれはマーブルか。あの花は神崎あやめだな。枯れているが。広いね。こんなに回りきれるかな。とりあえず拾った素材で何か作っちゃおうかな。いいですかな。また作業台か。掘らなくていいんだし気は楽だろ。伊達さん、あそこにある祠見えますか？祠？あの祠は人類をナイクスから守る最後の希望なんです。祠の台座に神秘の力が詰まった石碑を戻して、テクノロジーによる支配から解放してください。石碑を作るための材料は
全て揃っているはずです。伊達さん、お願いします。私を、世界を救えるのは伊達さんしかいないんです。俺しかいない。おい、イリスを救えるのは俺だけ。おい伊達。なんだ。やっぱりイリスの言う通りにするのは危険だ。言いたいことはわかるが、危険というほどか。伊達、冷静になってよく考えてくれ。誰かいる？これは誰なんだ？ふとし？マーブルのママではないよな。ふとし？声かけてもいいのかな？ふとし！ふとしならスリランカで紅茶の栽培をすると言って旅に出たことになっている。え？マジかよ、ふとし。いくらは？誰かいる？やあ、どちら様？なんだ？マーブルにモンスターが。ママの前でそのセリフは絶対に言うなよ。ん？こいつはディスマ？なんだ、知り合いか？いや、関係性のない複数の人物の夢に出てくる謎の人物、いわゆる都市伝説の類だ。興味があれば今度詳しく教えてやろう。いや、いい。お前、素材なのかよ。ここにも作業台がある。NA。 これはなんだ。なるほどな。伊達、グリッチを利用できるぞ。すまん、ギターのことはあまり詳しくないんだ。違う、このゲームのバグを使えるってことだよ。そんなことをして大丈夫なのか。このゲームの世界を作っている側からしたら不都合しかないだろう。見えてはいけない、見えて欲しくないものを暴かれることになるからな。なるほど、やってみよう。わかった。え？ディスマンの素材が減ったぞ。お前、使えるのかよ。バグ技なんだろ。あ、そうか。で、どうだ、何か変わったこと。数字が変わった。日付が8月32日にでもなったとか。いや、ツルハシのレベルが255に上がった。極端だな。だがこいつを使えばゲームの仕様上壊せないものを壊せるかもしれないぞ。ゲームの仕様、いや、イリスが壊されたくないもの、
と言った方がいいか。台座のようなものがある。この壁、なんか変だぞ。そうか、このツルハシを使えばいいのか。やってみる価値はあるな。そうだな、頼むぞ。任せろ。壁が消えた。神崎あやめが咲いた。違う、これは表の枯れているものと何かの拍子に入れ替わる仕組みだ。そう都合よく奇跡は起こらない。嘘か。伊達さん、何やってるの？石碑はどうしたんですか？ナイクスに対抗する力は。言ってやれ。最強のツルハシを手に入れたから、その必要はないとな。先へ進むぞ。ここは黄金横丁だが、イクラマン太子の世界ではないな。この場所こそがイリスの本当のソムニウム世界なのかもな。何もないが、進むしかないか。ここが出口か。入ってみるか。戻ってきたな。おい、あれ。なんだ？ピラミッド？望み通り、イリスを助けてやろうじゃないか。このくだらない妄想の世界からイリスを解放してやるんだ。妄想の奥に潜んでいる真実を引きずり出すんだ、伊達。ピラミッドだ。鏡張りのドアのようだが、私の姿だけ映っていないようだな。モニターが怪しい輩に乗っ取られている。
鏡張りのドアだ。伊達、よく言ってくれた。ダメです、その鏡はダンスの力を増幅させるための。よし、ではやるぞ。子供の頃のイリスか。イリス、お前が言ってることは全部妄想だ。そこには何一つ真実はない。違います、タテさん。アイゴ。なんだ。終わらせよう。アイド、そいつを。ん？破壊しろ。やめて。了解だ。お願い、やめて。ふむふむ、話は分かったよ。要するにこういうことだよね。伊達さんとアセトンちゃんはさっき黄金横丁で得体の知れない武装集団に襲われて。得体は知れてるよ。相手の正体はナイカトロッツ、もしくはナイクスに雇われた集団。私はナイクスの秘密を知っちゃったから。それで。伊達さん、本当なの？武装集団に襲撃されたのは事実だ。だがナイクスの件については。信じてくれないんですか？イリス、正直に言おう。お前は単におかしな妄想に取りつかれてるだけだ。妄想なんかじゃありません！なんで分かってくれないんですか？伊達さんきっと頭が固すぎるんですよ。老人みたいに既成概念にとらわれちゃって。だったら証拠を見せてみろよ。
証明できるもんが何もないのに信じろって言う方が無理だろ。イリス、お前は多分どうかしちまってるんだ。もういいです。わかりました。伊達さんのこと少しでも信じた私がバカだったんです。さよなら。黒田和明の心臓の刺身か。塩、胡椒、七味唐辛子と、それからこれは圧力をかけて絞り取った真由美の汁って書いてあるな。のプラプラプラスのサインもあるんだよ。まあ店に来たのはかなり昔のことだけど。伊達さん、ナースの格好をした女の子がナスのアク抜きをしてるビデオがあるんだけど、見る？また今度な。このお店、奥の方が住居になってるんだけど、多分そこに勝手知ったるって感じだな。イリスのやつ、前にも奥の間に上がったことが。うん、アセトンちゃん何度もここに来てるからね。伊達さんはアセトンちゃんの話信じてないんだよね。ああ、ナイクスなんて組織は存在しないと。そうだ。だったら聞くけど、どうしてアセトンちゃんはさらわれそうになったの？わからないが、もしかしたら沖浦のことと何か関係があるのかも。沖浦さん、イリスちゃんのことを探してるみたいでした。とにかく敵の正体は不明だ。だがいずれにせよ、イリスが拉致されそうになったことに変わりはない。だから来たんだよ、イリスをかくまってもらうために。伊達さんは？俺はこれから行かなきゃいけないところが。瞳のところだな。どうしても今すぐ話が聞きたくてな。そりゃあまあね、アセトンちゃんを怒らせる奴は敵だから。仕方ないだろ、言うべきことはちゃんと言ってやらないと。だとしても言い方ってもんがあるんじゃない？もっと穏やかに諭すことだってできたはず。私もそう思う。不器用なんだよお前は。アセトンちゃんをかくまうか。それは別に構わないんだけどさ。でもなんでここなの？俺が所属してる組織には内通者がいる可能性がある。だとしたら本部に置いておくのは危険だ。俺の家に連れて行くのも得策とは言えない。そこで思いついたのが
この店だったんだよ。ここなら連中が追ってくることもないだろうし、それにお前らがイリスを見ててくれたら安心だからな。っていうか、お前らって一人な、助っ人を頼んでおいたんだ。もうじき来る頃だと思うが。みずきちゃん、話は全部聞かせてもらった。私がイリスを護衛するというわけだ。万が一敵が襲ってきてもこいつがいれば心強いだろ。そうだね。僕もみずきちゃんの強さについては知ってるし。じゃあ二人とも頼んだぞ。任せといて。伊達さん、夜分遅くすみません。イリスさんのことでちょっとお話が。それで話というのは？実はイリスさん、妙なことを私に。自分はナイカト・ロッズという組織に狙われている、助けてほしいと。このことについて何か思い当たることは？別に隠すつもりはなかったんです。ただ切り出すタイミングが見つからなくて。実はあの子病気なんです。悪性の脳腫瘍を患っていて。脳腫瘍？そのせいでたまにわけのわからないことを。ふむ、そういうことか。専門は脳腫瘍においてしばしば見られる症状だ。幻覚、妄想、錯乱、脅迫的な思考等を伴うことがある。これでガテンが言った。イリスの不可解な言動のすべてはおそらくその腫瘍に起因するものだったんだ。気づいたのは今年の1月のことです。あの子突然学校で倒れて、病院に連れて行って精密検査を受けたら脳に腫瘍が。お医者さんの話ではもう手の施しようがないって。それはつまりグレード4末期ということです。持ってあと1年。その時お医者さんからそう言われました。もしその宣告の通りならあの子はあと数ヶ月で。だって私近いうちに死んじゃうから。正確な病名は伝えていません。多分うすうす感づいていたとは思いますけど。ありました。今日はお友達の家に泊まるって。みずきちゃんも一緒だから心配はいらない、そう言ってましたが、やっぱりダメですね。どうしても気になって寝つけなくて。
脳腫瘍は文字通り脳の病気です。ですから体の機能に関する様々な症状が、例えばめまいや吐き気を起こしたり。手足にしびれを覚えたり、体温調節がうまくできなくなってしまうことも。いえ、なんかちょっと暑いなと思って。そんな、全部脳腫瘍のせいだったっていうのか。普通の治療では治る見込みはありません。でも一つだけあるんです、あの子を助ける方法が。それは？伊達、水木からだ。なんでこんな時に。すみません、ちょっと失礼します。伊達、ごめん、私がついてたのに。どうした？何があった？イリスがちょっと目を離した隙にいなくなっちゃって。なんだと？どこに行ったんだ？わからないよ、わからないから電話してるんじゃん。ただテーブルの上に書き置きが。今画像をオータンが送った。届いてない？受信した、展開する。別回線でイリスの携帯にかけてみた。だが繋がらない。電源が切られているらしい。くそ。水木、手分けしてイリスを探すぞ。大谷も協力するよう伝えてくれ。わかった。あの子に何かあったんですか？一番信頼できる人のところへ。イリスさんは書き置きにそう記しています。心当たりは？いえ。そうですか。ではとにかく私はイリスさんを。私も行きます。いえ、あなたはここにいてください。もしかしたら帰ってくるかもしれないですし。ですが。大丈夫、イリスさんは必ず見つけます。安心してください。わかりました。伊達、イリスの書き置きにあった人物、一番信頼できる人とは誰だと思う？ああ。
私もそう思う。イリスはこんなことを言ってたからな。私、浮浦さんのこと心から尊敬してるんです。恩人でもあるし、誰よりも信頼できる人で。それに、サンポケのマーメイドの話によると、沖浦さん、イリスちゃんのことを探してるみたいでした。もしかしたら沖浦の方からイリスに連絡があったのかもしれん。それでイリスは沖浦のところへ。うむ。だが、だったらどうすりゃいいんだ。俺たちはこれまで散々沖浦を探してきた。本庁の連中も血眼になって捜索してる。あいつが89号を連れ去ったからだ。にもかかわらず、あいつの行方はつかめていない。尻尾どころか影さえ。何か手がかりがあるといいんだが。そいつが分かれば苦労はしない。諦めるのか。イリスは今、暗殺者が89号と一緒にいるかもしれないんだぞ。一刻も早く居場所を突き止めないと。さあ、考えるんだ、伊達。沖浦が行きそうな場所はどこだ。さっき水木から報告があった。レブニスに行ってみたが、誰もいなかったそうだ。サンポケは太田が捜索済みだ。店は現在も営業中。中に入ってみたが、イリスの姿はなかったらしい。沖浦のことは聞いていないが、いたら報告してくるだろう。沖浦の家の前には本庁の人間が張り込んでいる。もしもあいつが戻ってきたら、そっちの方から連絡があるはずだ。そんな、あの冷凍倉庫、もしかしたらあいつはあそこに。いないようだな。くそ、ここじゃなかったのか。行くぞ、相棒。待て。どうした？誰かいるのか？いや、あたりに生体反応はない。だったら。生体反応は、私はそう言ったんだ。まさか。とにかく倉庫内を調べてみよう。もしかしたら何か見つかるかもしれん。なあ、伊達、このフォークリフト、なんか気にならないか？長いこと使われていないはずなのに、運転席の一部に妙な違和感が。日曜日の夜、お前はここでイリスの死体を見たんだったな。そうだ。この台の上に
あいつの死体が。イリス。なんだここは。動きづらい。ところてん。今日はこの世界の刺激が強すぎると思ったので控えめに登場してやったぞ。そうか、いらぬ気苦労をかけてしまったな。やめてもいいんだぞ。そんなことできるか。お前、そこまで。その話はさておき、ここはついに来てしまったようだな。ところてんの世界か。イクラマンだよ。イクラ？最近のイクラは四角いのか。鮭の腹の中はどうなってる。イリスが最近ゲーム実況で力を入れているタイトルがあると言っていたな。鮭とゲーム実況に何の関係が。鮭のことは一旦忘れて私の話を聞いてくれ。マップ内にブロックを配置し、さまざまな物体を構築して楽しむサンドボックスゲームの名作。これからお前はイクラマンフトシをプレイするのだ。イクラマンはしない。残念だったな。お前はすでにイクラマンフトシをプレイしている。イクラマンはしない。イクラマンはしない。現実を受け入れろ。だってやるしかないんだ。おはようの人もこんにちはの人もこんばんは。アセトンこと A セットです。今日もイクラマンフトシやっちゃうよ。みんなよろしくね。イリスのゲーム実況が始まったか。助けてください、伊達さん。私狙われてるんです。ナイクスが来る。早く私を見つけてください、伊達さん。あ、
さっきのは何だ。今回のソムニウムはこれまでのように簡単にはいかないようだな。これまでも簡単だと思ったことはないが。覚悟は決まったか。行くぞ。ソムニウムスキャン開始。